点のところまで。
当時の雰囲気を極めたお家や踊り子で
蛮便宜的。这是チケットね。すでに。哦 ，OK。で、上と横ね。ファーストシート。ファーストクラス。はい、プリーズ。はい、プリーズね、フィッシュフード。でね、このうちはね、暑かったら置いてくださいね。で、こうね、片目でこう、片手で水をついてください。後ろが縦に。100% の海水。日本ではここだけ。流れに行ってます。で、この4のところね、外からここに入ってくる。この繰り返しなんでね、たくさんだね。水をな、おいしい。ちょっとこっち来い。ね、サンキューベリーマッチの方ですね。どうぞこのようにね、餌を投げて、フィッシュフードね、これは私たちがいつも食べてる濃いタイや。これね、茶色いのがね、茶色いのがマダイ。ブラウンフィッシュがね、ジャパニーズ刺身ね。それまでこの地は野原の省と呼ばれた港町だ。高松の城が遠くからでも波の上に立ってた人間だとね、あったお城のことを海城と言います。この高松城はどちらものね、天守閣ない上にも天守があるんですよね。お城を取り壊すかね、もしくはね、民間に買い取ってもらうこととかね、いうようにやってて、ここは陸軍に貸し出しと老朽化を理由に取り壊したのが明治17年から。こちらから見たこの右の石垣、ちょっと眩しいけどね、指眩しいけどね、ちょっとね、内側の方ね、こちら裏側の痛い。そう痛いに噛まれて痛いって言ってましたからね。そうなんです。そのね、案内させてくれる。飛んできたんです。今展望台にお客さんおるんですが、あそこ数分ですよ。どうぞ。すぐに壊せる。あ、ことでのことでした。乗って。ぐるぐる回ってるでしょ。迷うとして。ロケット反対回りですね。ショートショート。で、この黒いタイがね、チームはね、ここでね、フィッ
just dream